こんにちは。あなたは、サイトアフィリエイトを、もっと楽にしたいと思いませんか？私はサイト作成や SEO 作業を楽にするため、今まで20本以上のツールを購入しました。しかし、そのどれもが、いまいち、でした。同じパターンのサイトしか、作れない。1日の作成量が、限定されている。勝手に外部リンクを、貼られる。極めつけは、購入して1月で動かなくなり、返金にも応じてくれない会社がありました。世の中、ダメツール、ばかりです。やっぱり手作業が一番なのかな、と、ツールに関して悲観的になっていた頃に、セミナーで知り合い仲良くしてもらっている、専業アフィリエイターの、あくんから、今、すげえやばいツールが販売されてますよ、という、彼らしい担当直入の、メールをもらいました。ツールで良い思いをしたことがない私は、そんなに乗り気ではなかったのですが、せっかくなのでページを見てみました。サイト構築に時間がかからない。何個でもサイト作成が可能。SEO を意識し、カスタマイズする必要がない。キーワードを自動で散りばめてくれる。リンク集を自動で集めてくれる。リンク集に勝手に登録してくれる。随時、ツールのメンテナンスをしてくれる。すごい。この機能が本当に実装されているのであれば、私の作業は7割近く軽減されることになります。こんな夢のような話があるわけない。そう感じた私は、本当に実装されているのか、メールで作者へ確認をしてみることにしました。すると、すべて本当です。他にもご要望があれば、ツールに盛り込んでいきたいと思います。という、今までのツール制作者には、ない、アフィリエイターを強く支持してくれる、素晴らしい声を聞かせていただきました。そして私は、迷わずツールを購入しました。実際に使ってみると、すべての機能が実装されていて、これは本物のツールだ、と、すぐ確信できました。このツールを作成したのは、室井義和さんです。ツールを購入するまで知りませんでしたが、室井さんは、アフィリエイトツール作成のトップレベルに君臨している人物でした。さすが、いろんな方々から支持されるだけあって、ユーザーのことを考えたツールに仕上がっています。環境が変わりツールが動作しなくなっても、すぐに対応をして、配布をしてくれます。電話で約束してくれた要望に対する反映についても、私は5個くらいメールで要望をさせていただきましたが、それらすべてをツールに反映し配布してもらいました。購入する前に疑ってしまった自分が恥ずかしいです。このツールのウィンで作業時間が半減して、余った時間を他へ回せるようになりました。今の私は、心から室井さんのファンになっています。今日は、私の必須アイテムとなっている、室井さんのツールをご紹介しました。なぜ、このタイミングで紹介したかというと、私が最初に購入したツールの上位に位置する最強のアフィリツールが販売されたからです。実は、最近このツールを購入しすでに実践しています。明日は、その実践結果をあなたへご紹介できそうです。楽しみに待っていてください。多くのアフィリエイターから支持される、室井さんの新作アフィリエイトツール。明日、その詳細をあなたへお伝えできるのが、すごく楽しみで、今からとても待ち遠しいです。私のノウハウと組み合わせて、いただくことで、シンプルな作業がさらにシンプルになり、あなたの作業がほとんどなくなります。余った時間を SEO の検証やアクセス解析に回すことで、作業がさらに充実し、収入がどんどん増えていくでしょう。明日を楽しみに待っていてください。